良い敗戦などないとは思いますが、この試合若手だけでこれだけ戦えたっていうところは評価したいポイントではあります。ただ、パット・スペンサー29歳、ツーウェイ選手、若手と呼ぶのはちょっと違うような気もしてしまうのは僕だけでしょうか。そしてね、ブランディン・ボジムスキーがもうちょっとね、ハンドラーとして安定してくれると嬉しいんだけどな。スコアリングガードと呼ぶにはそこまで点取れるわけでもないし、ハンドラーと呼ぶにはちょっとバタつきすぎている。なんかね、この辺がね、ちょっとうまいことバランスを取れるような形でもうちょっと成長してくれると嬉しいかなと思います。もちろんポジムスキーのことは大好きな選手ですし、彼がウォリアーズの未来の一部であるということには疑いはないんだけれども、もうちょっと落ち着いてバタつかないバスケットを覚えてほしいなと思ってしまうんだよな、僕は。まあ僕自身が生粋のポイントガードが好きっていうのもあるんだろうけどね。まあそう言ってしまうとパッド・スペンサーあたりは生粋のポイントガードタイプですよね。そして負けん気も強いからね、スペンサーは好きな選手です。ただ、スペンサーが活躍するチームではいかんと思うのよ、本当に。